おやっとさー、本日は入り木ふもとへ行くさおさいでした。先ほどの映像では少しは最初音声が流れないということで大変失礼いたしました。さあ、それではオンラインツアースタートです。はじめに皆さんにオンラインツアーの注意事項をご説明させていただきます。こちらの画面をご覧ください。まず、オーディオ設定はミュートでお願いいたします。次に、録画をさせていただきますので、NG な方はビデオの停止をお切り替えください。録画はホストの方でさせていただきますので、録画されませんようお願いいたします。お手洗いのお時間などは設けません。ご自由に出入りいただけますが、そのまま進行をさせていただきます。ご了承ください。質疑はチャットにメッセージをお寄せください。すべてに答えることはできませんが、できる限り対応させていただきたいと思います。さあ皆さん、まずはこちらの案内板をご覧いただきたいと思います。先ほど皆さんがいらっしゃいました城山、鹿児島城はちょうどこの辺り、鹿児島県の真ん中に位置しております。そしてここ入木ふもとは鹿児島城から車でおよそ50分から1時間ほど北上したこの辺りになります。今日の入木ふもとはですね、手元の温度計ではおよそ20度、大変暖かい街歩き日和になっております。さあ皆さん、鹿児島城の周りに、ご覧いただきましたけれども、薩摩の武士はですね、実は江戸時代人口の 25% が武士だったんです。ということは4人に1人が武士となると、お城の周りに武士を全員配置してしまうと大変なことになってしまいます。そこで考えられたのが薩摩の都城制度というものなんです。鹿児島ではですね、江戸時代より前に山城として中世に使われていた山城跡がたくさんありました。そこに武士を配置して薩摩の守りを強固なものにしていく、それが都城制度というものなんです。そこで武士たちが配置されたエリアがふもとというエリアになっております。今日はですね、薩摩川内のここ入木ふもと、そして海を渡りまして佐藤ふもと、古式島でございます。そして手打ちふもと、こちらも古式島、ここまでご案内をさせていただきたいと思います。本日、皆さんのご案内を務めさせていただきます中島美恵と申します。どうぞお気軽におみえどんと呼んでくださいね。まずは皆さん、こちらをご覧ください。今ですね、私たちがいる場所はここ現在地とありますが、この入木ふもとにも山城がございました。中世に使われていた清式城という、このグリーンで囲まれたエリアです。清式城、清い色の城と書きます。清式城、そして麓に大切なもう一つの構造としまして、河川が必要になってきます。これがですね、天然の堀の役割をしてくれるんですね。この蛇行した川、木湧き川、こちらが要素になります。で、この間にあるのが武士が住んでいたエリア。ふもとでございますよ。それでは早速皆さん行ってみもんそか。今日はですね、秋を感じる金木犀の香りに包まれながら街歩きでございます。気持ちがいいですよ。皆さんもオンラインツアーではありますけど、水分補給お忘れなく、この空気感も楽しんでいただきたいなと思っています。さあ皆さん、早速見えてまいりました。受け本ご覧いただけますでしょうか。いやー、これぞ武士の町という感じがいたしますが、そして石垣でございます。今私は入木の武器屋敷群を歩いております。この玉石垣が特徴ですね。
この玉石垣は先ほどの木脇川で採れた石をですね、このように上手に積んでおります。でですね、乱れ積みという積み方をしておりまして、玉石をですね、うまくちょっと見てみましょうか。うまくこう小さいものから積んでいくんですが、バランスをとってですね、上の方に大きな石をしっかりと置くことで倒れないようにと工夫がされています。でこの石垣に使われている生垣ですね、生垣の木は茶の木とか椅子の木を使っているのが特徴です。それはですね、茶の木とか椅子の木は根がまっすぐに伸びるんですって。なのでこの石垣が倒れてくるのも防ぐためにこのような木を使っているそうです。今日の青空、ぜひ皆さんにご覧いただきたい。今日の入り木はいい天気でございますよ。はい、さあこの長い玉石垣の道を抜けまして、私はですね、入り木の武家屋敷のシンボルとも言えるところに今皆さんをお連れしようと思っています。この入り木はですね、鎌倉時代に渋谷市、関東の渋谷市というところがですね、こちらの地頭職をしていたんですが、ここを治めるようになって渋谷市から入り木院市と名を改めました。その入り木院市がですね、明治時代までのおよそ600年間この入り木を治めていたことになります。さあそれではやってまいりました。早速ご覧いただきましょうか。皆さんをご紹介するのはこちらです。じゃーん、こちらがかやぶき門でございます。それでは早速行ってみましょう。ぜひ皆さん、ご覧ください。これは鎌倉の武士文化が残っているかやぶき門でございます。ぜひ近くでご覧いただきましょうか。このようにですね、今もかやぶきで作られています。この家がですね、入金家の分家の方が代々住んでいたところで、今も子孫の方がですね、実際に住んでいるということなんですが、この門をくぐったところまでは入って OK ということですので、ちょっと行ってみましょう。お邪魔します。足元気をつけてくださいね。さあ、かやぶき門の中、こうなってるんですね。なかなかくぐる経験ないので、これはですね、新しく復旧されたものなんですけど、ちょっと見てみると分かるんですけれども、かやぶき替えの技術者の方がですね、やっぱ60代70代の方になってきているっていうことで、なかなかこうこれが最後の吹き替えになるかもしれないというふうに記されています。なのでですね、大変重要な文化財でありますので、ぜひ皆さんには生で見ていただきたいなと思いますし、これもみんなで守っていきたいなと思います。かやぶき門でございました。鎌倉時代にタイムスリップした気持ちになりますね。では続いてはこちらを進んでまいりましょう。こちらがちょっと細い小道に入ります。インノバーという、犬のババと書いてインノバーという通りでございますよ。この道を進んで続いてはですね、この地域でずっと産霊眺めとして祀られていた神社へとご案内するところなんですが、皆さんこちらご注目ください。この石垣がですね、人がちょうど3、4人入れるくらいへこんでいるんです。こちら実はですね、攻めてきた敵をここで待ち伏せするために作られたと言われています堀壺と言います。他にもですね、塵集めのために使われていたという説もあります。諸説あるんですが、いやここからですね、急に敵が待ち伏せして出てきたらびっくりしますよね。このような工夫もされている武家屋敷群でございますよ。
さあ進んでまいりましょう。次はこちらにまいりましょう。少しずつですね、木々も秋めいて色づいてきている入り木でございますよ。さあ見えてまいりました。こちらです。おやこさんです。続いてご紹介するスポットがこちらでございます。赤城神社という神社でございます。それでは早速入ってみましょうか。鳥居が木でできてるんですね。木製の鳥居でございます。失礼いたします。皆さんも一礼して。はい、どうぞ。ありがとうございます。バッチリでございます。はい、赤城神社、社殿は乗ってですね、石碑が建ってます。こちらが鎌倉時代からこの地域の武士たちに守られていた、祀られていた赤城神社でございますが、御祭神は月読の御事という神様です。天照大神の兄弟になります。天照大神が、太陽神ですね。月読が月の神で、天照大神がお姉さんにあたります。ある時ですね、月読と天照は兄弟喧嘩をしてしまうんです。で、かなり大きな喧嘩だったようで、仲直りが今でもできてないんですよ。なので今私たちの世の中は夜と昼が分かれているそうなんですよ。この神様月読はですね、交通安全縁結びの神様としても有名です。そしてこの赤城神社の見どころとしましては、こちらです。六地蔵塔という石塔なんですけれども、その名のごとく6つの6体のお地蔵さんがですね、くるーっとここに彫られているんです。この六地蔵ですね、仏教の六道、六道ともやりますね、六道の、考え方でございまして、私たちがこう輪廻する中で、こう魂が6つの世界をこう行き来すると言われているそうなんです。で、それぞれの守り神、水先案内人としてお地蔵さんを配置しているということなんです。ちょっと近くで見てみましょうか。それぞれですね、人間界だったり、まあ、修羅の道だったり、こういろいろ6種類あるんですけれども、私たち人間界を、人間道を導いてくれるですね、お地蔵さんは、ですね、数珠を持ってるんです。あ、これだ、この方です。お世話になっております。この方が私たちの人間道のお地蔵さんです。はい、これもね、だいぶ古いですけど、しっかりと立っております。赤城神社の六地蔵塔でございます。この六地蔵の文化はですね、もともと薩摩にあったものではなくて、実はこの鎌倉武士である入金氏が薩摩に持ってきたものなんですよ。それから薩摩にこう広がっていったというわけなんです。それでは続いてのスポットに行ってみましょう。あ、ちょっと風が抜けますね。気持ちがいい風です。このスポットはですね、ちょっと時代は変わって明治期のものになるんですが、また見応えがありますからね。では続いてのスポット、あ、見えてきました。結構ですね、入り木の武家屋敷群はですね、歩いていける、すごい近くにこう歴史的なスポットがぎゅぎゅっと凝縮しているので、街歩きも大変 しやすいと思います。さあさあ、続いてご紹介するのは、ご覧いただきましょう、こちらです。旧増田家住宅とございます。それでは中に入ってみましょうか。これですね、入ってすぐにこう西壁があるんですよ。これ敵の侵入をしづらいように増形小口といいます。
武士の家ならではですね。でそして石棺と魔除けもございます。明治6年とありますね。明治以降に作られたお家となっています。でその前は何があったかというと、実は延命寺というお寺があったんです。そのですね、延命寺の名残もですね、実はこの敷地内にあるので、ちょっと見てみましょう。いらっしゃいました、この方でございます。イボ地蔵さんというお地蔵様です。明治2年の廃仏毀釈によってこの延命寺廃寺となってしまったんですけれども、このイボ地蔵さん綺麗に残ってるんです。損傷など受けていません。ちょっとくるっと回ってみましょうか。今でもですね、このようにどこも損傷せずに残っているというのは珍しいのではないでしょうか。でこのイボ地蔵さんですね、このように大仏が置いてあるんです。というのも、この大仏をですね、年の数だけこの手に乗せてお願いするとイボが取れるという、お願いするとイボが取れるんですって。私お見えと30歳なんですけど、ちょっと乗り切らなそうですね。ちょっと厳しそうです。まあ、今のところイボはないので、また今度ぜひお願いします。イボ地蔵さんでございました。いやー、ここにお寺があったって分かりやすいですよね。それでは続いては旧マスダケ住宅ご覧いただきますよ。皆さんこちらです、どうぞ。二つ屋造りの住宅になってございます。こちらもかやぶき屋根が特徴ですよね。で皆さんから見て、向かって右手が表で、左手が中へでございます。で表は主に主人がこう生活していた空間、あとはお客様が来た時にそちらでこう接客をしていた空間、で中へが見られるので、見てみましょうか。このような作りです。さあ続いて、中へのコンビニ。今オンラインツアーでやってきました。すごいすごい。こっち中絵ですね。実際にこの感じで作られ使われてたんですよね。はい、あ、ですよ。でその間の板の間を何て言うんでしたっけ。はい、こちらは問いの間、問いの間でございます、ね、中絵と表をつなぐのが問いの間ですね。はい、ありがとうございます。じゃあ皆さん、こちらが洗い場で、あちらに水神様もいらっしゃいまして、あそこ山水を清式場の山からですね、山水を引いて生活用水として使ってたそうです。でこちらの小さな小屋がですね、実はバスルームなんです。お風呂なんですよ。このようにレンガ作りのお風呂、広々としてますよね。これ大人一人入れるくらいかな、ちょうどゆったり疲れそうです。続いてお手洗いも見てみましょうか。なんとこちらのお手洗いご覧ください。有田焼でございますよ。身が引き締まりそうなお手洗い、素敵ですよね。はい、ちょっと離れてるんですね。なのでちょっと夜とかお手洗いに来てもらって少し怖い。目の前に見えますのが石蔵でございます。このように
石蔵がございますけれども、皆さんから見て、ですよね。なんですけど、皆さん、こちらに。建てなんです。3階までございます。増崎はですね、代々岩塊を営んでいたみたいで、1、2階はお味噌とか醤油とかを貯蔵していたそうなんですけど、2階とかは骨董品とか、その岩塊で使っていた道具とかを代々こうずっとここに保管していたんです。2階の部分は資料館になっています。では、次に参りましょう。さあ、続いてのスポットでございますよ。またこの玉石垣の道を進んでまいります。今日はですね、入り木ふもとの観光案内所に朝行ってまいりまして、こちらの陣羽織を借りてまいりました。男性用もございますからね、なんか武士になった侍になった気持ちで街ぶらりができるかと思います。ご覧ください、もみじが綺麗に紅葉してますね。この石垣ととてもマッチして綺麗です。そしてですね、観光案内所であるお菓子を私今日ゲットしてきました。これがです、はい、じゃん、節操院というお菓子です。これがですね、入り金木から島漬けに置かれた節操というお姫様がいました。実はですね、薩摩の統一に尽力した高久公の島津4兄弟のうちの3人そのお母さんなんです。島津義弘公、そして義久公、そして高久、俊久公のお母さんなんですね。中にはですね、入り木名物金柑のあんが入っているんですね。ちょっと失礼します。うん、美味しいですね、これ。金柑の酸味結構感じます。美味しいです。後からちょっといただきますね。おしらいもしているうちに到着しました。こちら、お堀がありますね。ということは、そうなんです。今はですね、入り木小学校になっています。あとでございます。お借り屋があったということなんですね。でその前の道、馬場といいます。結構広いです。お借り屋馬、お借り屋馬場という道でございまして、この入り木の武士たちはここで馬に乗る練習だったり武芸武術の練習をしていた場所なんでございます。結構広いんですよね。ここで武士たちが力を日々磨いていたということになります。そしてですね、この先に皆さん見えますでしょうか。あれが山城清式場でございます。ここはですね、清式場の東側にあたります。ではせっかくですので山城清式場にも行ってみましょう。さあ、それでは清式場へのご案内でございます。今日はですね、本丸までのご案内となりますよ。一見普通の山に見えるかと思いますが、これが山城なんでございます。進んでいきましょう。
夏はですね、ちょっとマムシにご注意っていうことですが、皆さん今日はスニーカーで来ていただけましたか？ちょっと足元ご注意でございますよ。さあ、この青々とした道を進んでまいりましょう。まず皆さんにご覧いただきたいのがですね、この後に出てまいります。足元ご注意くださいね。はい、さあ、まずは皆さん上を見上げていただけますでしょうか。こちらでございます。圧巻の空堀、シラス台地を切り通して作ってございます。高さはですね、およそ20メートルから30メートルあります。でですね、敵が侵入してきた時には上から石を投げていたんですって。で、今でも上の方には石が残っているそうです。まあ、攻める側からしたらですね、こんな狭い道で上から石が入ってきたら、もうここでね、進もうって思いますかね。なかなかな道です。で、動画ではなかなか伝わりにくいんですが、結構な傾斜になってます。やっと登ってきたと思ったらですね、この先はなんと道が5つに分かれております。どこが本丸やーって思いながらも、今は案内板がございますのでご安心ください。本丸の方へと向かってまいりましょう。さあ、この式を式場なんですが、築年上はですね、今でも明らかではないのですが、およそ650年ほど前、南北朝時代に原型ができたのではないかと言われています。本来ならばですね、片道10分、往復20分くらいで、本丸までは行くことができます。山城清式場ですね、東西には、なんと750メートル。南北には600メートルにわたる山の稜線上にですね、本丸、松尾城、西野城、中野城などなどですね、名前がついた郭群で構成がされています。いや、やっぱりですね、城での戦いとなりますと、戦いの要素としましては、城郭の形状、構造っていうのは、戦いのですね、一番大切なところにもなってくると思います。この清式場、どんな作りになっているのか、映像を見ながら、実際に登っている気持ちで、行きたいと思います。もうこの辺りに来ると、せーせーしてまいります。いや、日頃の運動不足がここで応えるかという感じで、本丸までの道を、この、清式場を落とすぞという気持ちで進んでまいりましょうね。先ほどのね、マスダケのところで、登られる方は、竹のですね、何ですか、こう、棒を借りられるそうです。なのです。ちょっと足に自信がないなという方、まあ、特にね、帰りの下りが結構膝に来るんですよ。なので、そちらを借りられるのも一つの手かなと思いますよ。せいせいながら、明日は筋肉痛でございます。もうすぐです。皆さんで、本丸からの景色を見ようではありませんか。頑張ってください、皆さん。もうすぐでございますよ。さあ、見えてまいりました。本丸には、荒神様が祀られていますね。景色はと言いますと、うっそうと茂った山の上なんですけれども、当時はもっと見通しが良かったのかなとも想像できます。いやー、皆さんはどうでしたか？清式場、落とすことができましたか？いやー、そう考えるとですね、ここぼうとした島津家、いやー、どんだけ強かったんだろうなーなんて思ったりもしますけれども、あー、
皆さん、おやっとさでございました。なかなかの険しい道のりでございましたが、まだまだ薩摩川内市のふもと魅力は止まりませんよ。忘れてませんか？続いては海を渡っていきましょう。続いては甑島へとご案内いたします。さあ、息をつく暇もないですよ。続いては甑島へと渡ります。甑島へはですね、薩摩川内市から高速船に乗る手段もありますが、今日はフェリーで向かっております。上甑島、中甑島、下甑島、3つの島で構成されております甑島。甑島にはどんな武士たちが住んでいたんでしょうか。それでは皆さん、会いに行ってみましょう。甑島をですね、ある方にガイドをお願いしていますよ。さあ、里港に到着したようです。それでは甑島へ行ってみましょう。住浦さん、はい、こんにちは。甑島を案内していて行き、します住浦でございます。今日はよろしくお願いいたします。甑島にはですね、2つの麓があります。今私はですね、里麓のある上甑島におります。これからですね、手打ち麓のありますね、下甑島まで、3つの橋がありますので、それを渡って参りたいと思います。今ですね、私がいるのは上甑島のここですね、里麓です。それから中甑島に行きまして、ここが、中甑島です。ここに2つの橋があります。まず甑島大明神橋、そして鹿の子大橋ですね。それを渡って中甑島に行きます。それから甑島大橋というのが去年できましたが、この橋を渡ってですね、下甑島に行きます。そうして手打ち麓のあるのはここですね。手打ち湾と書いてありますが、ここが手打ち麓のあるところです。今日はここまで参ります。よろしくお願いいたします。今ですね、ここの甑島大明神橋をですね、渡っているところですね。長さが420メーターのですね、斜張橋ですね。シルエットが美しい橋です。そしてこの橋の中央付近ですね、甑島大明神という大きな岩があります。これがですね、甑島岩といいまして、甑島島の名の由来になっております。そして今ですね、甑島大明神を渡って次に鹿の子大橋の方にですね、向かっております。山が見えてきましたけど、これが中甑島ですね。今渡っているのが鹿の子大橋です。これを240メーターの橋ですね、これもアーチ橋でですね、この下の方のアーチ橋ですね、下に降りたら美しいアーチ型の橋です。向こうの山がですね、鹿の子入りの原生地です。上甑島の鹿の子入りの原生地ですね。毎年ですね、山焼きをします。それから今トンネルを渡ってますが、これがですね、ここにあるですね、平トンネルですね。長さが約1500メーターあります。今橋を抜け、トンネルを抜けまして、甑島大橋に出ました。ここを渡りますとね、下甑島に行きます。この甑島大橋はですね、鹿児島県で一番長い橋になっております。去年完成したばかりですね。この付近の海峡にはですね、アワビとか、伊勢エビですね、それからクロダイとかね、もうそんなのが豊富なですね、豊かな漁場になります。この辺はですね、今一番ですね、甑島橋で高いところを通っておりますが、ここは海上保安庁がですね、監視をしてますので、
そこを船が通れるようになったんですね。そうして向こうの島がですね、ここに見えてきました、下五色島になります。今トンネルを通ってですね、領地にありますですね、角口番所というのは、これがですね、港のすぐのところにあります角口番所です。外国船のですね、取り締まりをしたとこです。厳しい取り締まりをしてましてですね、キリスト教が特にですね、キリスト教が入るなんかをですね、厳しく取り締まっておりました。そしてこの通りがです、通ってふもとの方に行きますが、今通ってるところはですね、昔ですね、古式島は手打ちはですね、サンゴがですね、取れたところでですね、今ですね、多くの人が入ってきました。手打ちのサンゴはですね、手打ちボケといいましてですね、純金のですね、2枚から4枚の値打ちで、売れたそうです。そしてイギリスとかね、フランスの王侯貴族たちがですね、買い求めたそうですね。羽に糸目をつけずに買い求めたということです。そして石垣が見えてきましたですね、麓地区に入っております。だいたいですね、手打ち麓はですね、長さが700メーターぐらいございます。もうすぐ来たらですね、森進一の有名なおふくろさんの歌詞が出てきます。そしてですね、両側にですね、だんだん石垣が見えてくるようになります。ここがですね、歴史民族資料館ですね。いろんなものがありますんでですね、古式島の様子をよく知ることができます。これはずっともう麓の中心地区になってますね。両側に石垣が、玉石垣がありますね。これを渡ってですね、一番終点はですね、新田神社になります。一番終点はですね、その今ちょうど中心付近を通ってます。通ってるところですね。そうしてしばらく行きますとですね、この角にですね、吉永酒造があります。吉永酒造はですね、明治、五郎じいさんという人がですね、作られたんです。創立者だそうです。そして銘柄がですね、五郎とかですね、亀五郎とかですね、宗州とかですね、そういった銘柄があります。まあ今はですね、氷を入れてですね、水割りで、飲みますとですね、女性でもですね、気軽に飲めるようなまろやかな焼酎になってますね。まあもう今の臭みはないですね、誰でも気軽に飲めるようになってます。古式島には2つの焼酎蔵が今残ってます。昔は3つの焼酎蔵があったんですね。今は2つになってますですね。そしてこれが手打ち海岸ですね。手打ちはですね、花崗岩で、下五色は花崗岩でできておりましてですね、その花崗岩のですね、含まれているクロムがですね、この手打ち海岸でですね、太陽に跳ね返ってですね、キラキラ光りますですね。そしてえっ、ー、と今ですね、里ふもとに帰ってきましたが、ここはですね、里小学校です。ここはですね、今開校がですね、明治4年です。それで今年でですね、創立150周年になります。ここが以前はずっとオーカリアだったところですね。薩摩藩には途上制度というのがありましてですね、平均して113の途上があったと言われていますが、古式島にもその一つの途上でしてですね、二つの麓があったわけですね。その途上に、武士を配置したわけですね。そうして古式島は外国船の取り締まりという貴重な役割でありました。なお、ここは
4年に、明治4年に開港されましたが、明治3年の記録でですね、古式島の人口は約1万5千人というのがありまして、そして武士の数がですね、411人という記録が残っております。やはりですね、4人に1人ぐらいはですね、いたわけですね。そして、まあ、113あるうちの9番目ぐらいの、その武士の多さになっています。やはり重要な役割を果たしておったということですね。そして、この学校の今、建物が建ってますが、この裏にですね、亀城跡がございます。高さが、まあ、23メーターぐらいなんですけどね、関東からですね、関東武者である小川氏が入ってきまして、古式島を上級の乱でですね、武士方が勝ったわけですが、その恩賞でですね、古式島をもらいまして、この亀城跡に入ったと言われています。映像。あ、田んぼの真ん中を通ってですね、亀城跡に行きます。里のふもとにはですね、2つの田の神様があります。今ですね、木のトンネルを通ってるところですね。そうして今、亀城のですね、入り口に来ています。この階段を登って、亀城のですね、に行きます。先ほど言いましたように小川氏がですね、居城としたところですね、関東武者ですね、正面にですね、戦没者慰霊碑がございます。戊辰の役からですね、太平洋戦争までですね、約200名をですね、ここに祀ってあるわけですね、しています。毎年ですね、4月1日には慰霊祭が行われておりました。これ、ここにですね、吾妻屋があります。この吾妻屋に登ってみるとですね、里町をですね、一望できます。やはり島津の時代になるとですね、見張り台であっただろうと、この亀城跡はですね、言われています。そしてこの今、里村全、里町全体がですね、映っています。ここはですね、トンボロという特殊な地形でして、トンボロというのはイタリア語なんですが、日本語ではですね、陸形サスと言います。向こうの山とこちらの山をですね、前田、海だったんですが、そこにですね、玉石、礫が、余ってですね、サスができたということですね。陸系大きなのはですね、北海道の函館ですね、あれが一番大きな陸系サスと言われています。そして古式島のこのトンボロですね、日本三大トンボロの一つになっています。そしてですね、今里向馬場を歩いてますが、こんな中町馬場地区に入ります。ここに見えてますのはですね、鞍馬養心流の宗家ですね。鞍馬養心流というのはですね、鞍馬山の義経がですね、伝授された古武術の流れをこのですね、古武道だと言われています。いろんなね、柔術、剣術、それから棒術、から大砲、捕縛術、捕縛術等があってですね、まあ、総合的な武術ですね。と言われています。昭和23年にですね、県警の方が来てですね、ここで古武術を伝授されて、それがですね、警察の逮捕術になっているそうです。だからまあ、今の県警の警察の逮捕術の元になっているわけですね。それから今中町川地区に入りつつあります。今までの里向川地区はですね、石垣が片方にありました。海に面しているのでですね、
片方に仕上げるんですが、この中町地区、馬場地区はですね、両側に、玉石垣がございます。玉石垣があってですね、この道路の馬場の両側にですね、武士が配置されてたんですね。ここも約700メーターの長さがあります。ここに八幡神社があります。左に入ります。ここに日本遺産のですね、薩摩の武士が生きたまた、武家屋敷のふもとを歩くというのがあります。先ほどの映像でもありましたけどね、ここに佐藤ふもとと手打ちふもとがなってますね。ここになりますね。佐藤ふもと、手打ちふもとですね。それからこの八幡神社はですね、仙台に新田神社がありますが、新田神社は二女木の御事をお祭りしているんですが、ここは二女木の御事のですね、分霊を祭ってあると言われています。そして新田神社の裏にはですね、江の三条というか、江の御捧というかですね、二女木の御事のお墓があるんですけどね、でそこにですね、大きな穴が掘ってあって、それがですね、古式島に通じていると。この新田神社のですね、宮司さんから聞いたことがあります。それで、まあ、やはり近い関係にあったということは言えるんだろうなと思っております。それからですね、古式島には内姉妹というのがございます。これはですね、内姉妹と直来がですね、古式の直来が一体となっておるわけですが、これは、内姉妹というのはですね、巫女さんがですね、神楽を舞う形になっておりまして、この女性、巫女さんがですね、神楽を舞うというのは大変古い、形になったそうです。そしてその後ですね、すぐこの同じ場所でですね、古式の直来をするわけですが、これはですね、カラスイモンというのがありましてですね、一応この形をですね、全部示しているんですね。これを一通りします。ここにまあお偉いさんたちが座っているわけですけどね。それをその後ですね、最初はこのおみきもですね、カラなんです。入ってないんです。そういった形で回ります。その後、実際おみきが入ったのをですね、入れて回ります。そういう形の回りですね。だからまあこれはですね、もう古い、形でですね、文化でもですね、重要な神事であると言われてますね。そしてですね、ここがですね、毎年相撲をするんですが、保育園からですね、大人までずっとやっております。最近はですね、中学生がここはですね、高校がないので、中学3年で島立ちをします。まあ、その記念というかですね、親子相撲をですね、中学3年生がします。ものすごくですね、まあ、なんというか、素晴らしい形になっているわけですね。それをまあ伝統的にやっています。まあ親も強いし、まあ、柔道をやってますんで、親も柔道をやってます。子供も柔道をやってますし、どっちも強いんですがね、やはり親の方がですね、やはりちょっとこう、両親で今日鍛えていったりするんですね。親の方が強い傾向にありません。だけど、まあ、いい伝統的なですね、催しだと思っています。向こうに見えるのがですね、角口番所です。海の取り締まりをしているところですね。やはり キリスト教が入るのをですね、いっぱいも防ぐということでですね、
な、強いですね、取り締まりをしていました。これは、まあ、佐渡町ですね、佐渡町全体が書いてあります。今のところはここになりますね。まあ、ここにありますけど、これが中町場ですね、こっちが里向場。里、さっき言ったところは児童狩りだったんですね、ここになりますね。里小学校、亀城ですね。こちらの方が石垣のこの両側にですね、ぶちが配置されてまして、この玉石垣がですね、4方を囲ってるわけですね。そしてこの玉石垣はですね、鹿児島県内で唯一、海岸の玉石でですね、できているわけですね。そしてこの生垣ですね、生垣は知覧なんかはまあお茶の葉で、やってるんですが、ここはですね、椅子の木ですね、椅子の木、まっすぐ椅子の木が伸びるということでですね、そして風に強いということで、この椅子の木をですね、使っています。石垣はですね、段積みですね、ここもですね、段積みが見られますね、全部海岸の玉石ですね。この玉石がですね、いろんな石が組み合わせて出てきております。まあ、京都のあたりの玉石は整然として綺麗なんですよね。京都の人なんかは逆にここの玉石は綺麗ですねというようなことを言ってますね。まあ、ここをですね、一軒入ってみたいと思います。昔はですね、ここには赤い鎧がですね、あって、親戚の人なんか怖かったそうですね。そういう鎧があったことですね。まあ、この辺で一番古い家になるんじゃないかと。ここら辺の通りは、一番のその本家筋ですね。本家筋がここら辺にあります。そして、この井戸とですね、井戸と氏神様がありますね。ここの氏神様が今ここにありますね。こういった形で、まあ、自然石ですけどね、氏神様が。ここはですね、この地下水がありますんでね、やはり生活できるところにやっぱりあれを構えたんでしょうからね。この井戸があってですね、かつてはこの井戸水を使ってやっぱりお茶を飲んだりですね、ご飯を食べたりしてたんですね。必ずこの氏神様とこの井戸があるということですね。皆さんいかがだったでしょうか。甑島の2つのふもとをですね、ご紹介いたしましたが、まだまだですね、甑島に多くのですね、見どころがあります。この里ふもとだけでもですね、まだまだいろんな見どころがありますのでですね、そして甑島だけでもですね、恐竜のが最近出てきてまして、恐竜ミュージアムとかですね、そういうのも出てきてますし、また鹿島断崖とかですね、そういったものもありますので、ぜひですね、甑島にですね、泊まりがけでお越しください。お待ちしております。ありがとうございました。はい、
スビューラドン、ありがとうしゃげました。ありがとうございました。まだこっちにですね、卒の方が届いてませんけど、ロックでお願いします。わかりました。お湯割りもいいですよ、ね、送ってくださいね。あのね、焼酎のお湯割りの飲み方ご存知ですか？お湯割りですか？はい。どう飲めば美味しいですか？まあ64なら64で割るでしょう。ええ。お湯を6、焼酎4。はい。氷をね、1個入れるんですよ。氷をですか？そうそうそう。氷を1個入れるためにね、とろみが出るんです。とろみが。そうなんですね。ものすごく美味しいんですよ。ちょっとやってみますね、今度。はい。スミラさんでした。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。いやー、いいですね、甑島。私も久しぶりに行きたくなりましたよ。さあ皆さん、私の後方をご覧ください。あちらの山々、よく見てみると根西郷と言われる西郷さんが隠れているんです。あら、いいメロディーが、あ、眠りを誘いますね。ちょうどですね、よいしょ、このあたり寝ている西郷さんが、皆さんご覧いただけましたでしょうか。いいメロディーがちょうど流れてきましたので、西郷さんも眠くなってくる頃かなと思いますが、このオンラインツアーはこちらで終了となります。皆さんいかがでしたでしょうか。この入木ふもと、そして海を渡って佐藤ふもと、定地ふもとまでご覧いただきました。ぜひこのコロナ禍が明けましたら、リアルで皆さんにお越しいただきたいなと思っております。この入木ふもとをご案内させていただきましたのは、おみえどんこと中島美恵でした。ありがとうございました。